今日はここから神のシナリオにかけるというタイトルでメッセージをさせていただきたいと思います。今日はピリピ人への手紙の第3章の10節から16節、ピリピ人への手紙の3章10節から16節まで、人生におけるなぜの対処法の今日は第12番目、神のシナリオにかけるというタイトルでお勧めさせていただきます。それではピリピ人への手紙の第3章の10から16節までお願いします。すなわちキリストとその復活の力とを知り、その苦難に預かってその死の様と等しくなり、何とかして死人の力の復活に達したいのである。私がすでにそれを得たとか、すでに完全なものになっているとかいうのではなく、ただ捉えようとして追い求めているのである。そうするのはキリストイエスによって捉えられているからである。兄弟たちを私はすでに捉えたとは思っていない。ただこの一時を務めている。すなわち後ろのものを忘れ、前のものに向かって体を伸ばしつつ、目標を目指して走り、キリストイエスにおいて上に召してくださる神の賞与を得ようと努めているのである。だから私たちの中で全く人たちはそのように考えるべきである。しかしあなた方が違った考えを持っているなら、神はそのことも示してくださるであろう。ただ私たちは達し得たところに従って進むべきである。はい、ありがとうございます。改めまして皆様おはようございます。おはようございます。まず目覚めのジョークからいきたいと思いますけれども、投稿された文章であります。先日僕が友人とファミコンをしていると通りかかった母が、お前たちはいいね、毎日がエブリデイデーと言った。母は一体何が言いたかったのだろう。毎日がエブリデイって同じことを繰り返してるんですけど、多分毎日がホリデーでいいねって言っているんだと思います。はい、2つ目、娘が夕食にスパゲティを作ってくれることになりました。娘は今日はカルボナーナを作るねと母に言っていました。夕方、私が外から帰ると母がもうすぐボラギノールができるよって言っていました。それって地の薬じゃん。はい、カルボナーラが何なのか知らない人は諦めてください。もう一ついきますね。先日ある番組で田舎のおばあちゃんを喜ばせる方法ということでやっておりました。その番組の中でこのようなものが紹介されていました。財布の中身を見ながらため息をついていると、おばあちゃんがどうしてそんなにため息ついているのと質問してきます。そうしたらこう言いなさい。おばあちゃんに買ってあげたいものがあるんだけどお金が足りなくて。そうするとおばあちゃんはそうかいじゃあおばあちゃんが貸してあげるよと言ってお小遣いをくれます。悪知恵を孫に教えているというそういう内容でありますが、さまざまジェネレーションギャップというものが私たちの中にはあると思いますが、それを埋めるためには面倒がらずにですね、勤勉になるしかないということが言えるかと思いますけれども、今日も聖書を通して私たちが人生におけるなぜの対処法についてですね、学びたいと思います。今日は神のシナリオにかけるというそういうテーマでありますが、イエス様は自分を十字架にかける人たちに向かって、父よ、彼らを許してあげてください。彼らは何をしているのか分からずにいるのですというふうに言われました。私たちが本当は十字架にかからなければならないような存在であるにもかかわらず、何の罪のないイエス・キリストが十字架につけられたわけでありますけれども、私たちも含めて自分がどのような存在であるかということを本当の実態を知るならば、そこから解決の方法を考え始めることができると思います。今日は自分がどのような立場に置かれた存在であるかということを知ることを通して新しい世界が開かれるということを期待したいと思います。今日のポイントは、今言いましたように神のシナリオにかけるということでありますが、奇妙なタイトルかもしれませんけれども、これがまたよく聞く一行なんであります。今日読んでいただいた10節からピリピの3章10節から16節をですね、新共同訳聖書でちょっともう一度読んでみたいと思います。こういう内容であります。
私はキリストとその復活の力とを知り、その苦しみに預かって、その死の姿にあやかりながら、何とかして死人の中から復活に達したいのです。私はすでにそれを得たというわけではなく、すでに完全なものとなっているわけでもありません。何とかして捉えようと努めているのです。自分がキリストイエスに捉えられているからです。兄弟たち、私自身はすでに捉えたとは思っていません。なすべきことはただ一つ、後ろのものを忘れ、前のものに全身を向けつつ、神がキリストイエスによって上へ召してお与えになる賞を得るために、目標を目指してひたすら走ることです。だから私たちの中で完全なものは誰でもこのように考えるべきです。しかしあなた方に何か別の考えがあるなら、神はそのことをも明らかにしてくださいます。いずれにせよ、私たちは到達したところに基づいて進むべきです。どのような訳であってもですね、今日読んだ箇所はなんだかごちゃごちゃしたような内容で、ただ読むだけだとなんとなく分かるような分からないような内容であります。しかし実はパウロがここで言っていることは非常にですね、内容の深いことを言っているんです。11節を見ますとですね、これはですね、特にクリスチャンとして読むときには疑問になることが書かれている。それは何とかして死人のうちからの復活に達したいのであるって書いてある。何とかして死人のうちからの復活に達したい。救われるために何かしなきゃいけないのって思う箇所ですよね。通常教会ではまた聖書はですね、信じたら救われるというふうに言われているにもかかわらず、ここでは何とかして死人のうちからの復活に達したいっていうふうに書いてるわけです。ここでパウロは救いの完成ということについて言及しているわけですけれども、復活が不確かである、本当に自分が復活して天国に行けるのか行けないのかわからないから、何とかしてそこに達したいと言っているわけではないんです。これは神様を信じる者はみんな天国行きが決まっています。それはもう聖書は他の箇所で明確にそれを言い表しています。しかし私たちの肉体が生きている限りは、心の中に戦いが常に残っているわけです。こんな私でいいのっていうふうなんですね。まだ完全な 100% 神の御心に生きていない存在であるということはクリスチャンであってもわかるでしょう。信じている人であっても自分はまだまだ完全な存在ではないということは分かります。日々の生活でさまざまな戦い、嫌な思いが出てきたり、嫌なことを言ったりやったりしてしまう、そういう自分を知っていますから、日々私たちは、戦いというものが残っているわけです。そこでパウロは私たちが肉体から離れて完全なる救いの完成に達するまでの信仰の訓練についてここで述べているわけです。それは16節がよく表しています。16節に、ただ私たちは達し得たところに従って進むべきであるって書いてあるんです。達し得たところに従って進むべきである。リビングバイブルでは私に与えられている目標に到達する日を目指して努力しているのですっていうふうに訳します。ピリピの2章12節でも自分の救いの達成に努めなさいと言っているように、天国へ行くまでのこの地上での私たちの在り方について何度も聖書は教えているんだよ。すなわちパウロは生きているこの地上では人生におけるなぜというものがいつでも起こり得るわけですけども、そのような困難が来ても天国に向かって努めるんですよと何度も繰り返し言っているのがこの内容なんです。もうすでに信じたら天国に行きます。でも多くの人たちは信じた、もう天国に行けるからいいやっていうふうに思ってしまう傾向にあるわけです。信じたら天国に行けますけども、信じたものらしい生き方というものがあるでしょう。達し得たところに与えられている目標、すなわち天国に到達するその日、私たちが天国に行った時は完全なものになるんですけども、完全なものになるその日を目指してこの地上での人生へ努力しましょうよということです。達し得たところから、今救われたこのところから天国人らしい生き方をするように、私たちは体を前に向けて天国の方に向けて進もうではないですかっていう内容を言っているのが、
このパウロの言葉である。アメリカのあるテレビ番組でテレビのレポーターがこの女性に近づいてですね、インタビューをしていました。レポーターがこういうふうに言ったんです。あなたは幸せですかって。そうしますと、その女性は何と答えたかというと、今時幸せな人なんかいるんですか、みんなたくさん問題抱えているんですよと、みすぼらしい表情で答えていました。同じような質問を日本でやってもですね、こんな不況な状況の中で仕事が斜めってみんな大変なのに、何が幸せですかというふうに、原発事故、津波、自然災害あって何が幸せなんですかというふうに答える人も出てくるでありましょう。確かにみんな問題は抱えています。しかしだからといってみんなが不幸だというわけではないんだよ。ほとんど何も持っていないにもかかわらず、問題だらけであるにもかかわらず幸せな人もいるんであります。同時に国王が持つほどの富を所有していても不幸な人もいます。日本でも100億円持っていてもですね、何か不幸な道を歩んでいる、依存症にとらわれているような人たちもいるわけですよ。お金があったら幸せかといったらそうではない。パウロは人生に起きるなぜが起こっても投げやりな人生を歩まずに、それに対する対処法をいくつか彼は持っていたわけであります。そのことを皆さんに、お渡ししてきたわけでありますけれども、今日の聖書箇所でも問題を乗り越えることのできる原動力になっていたその言葉を発見しました。それが12節の後半であります。12節の後半に、そうするのはキリストイエスによって捉えられているからであると書いてある。キリストイエスによって自分は捉えられている。これが今日のキーワードです。キリストによって私たちは捉えられている。自分が神によって捉えられているということを受け止めるときに、以前変わらない問題の状況の中でも心の解放というのが与えられる。気楽になることができます。数年前にですね、北朝鮮の拉致被害者の方がこのような証言をしておられました。テレビで、発言しておられたんですけども、北朝鮮に拉致されていた人たちの中で精神的にやられた人たちもたくさんいたそうです。日本人で精神的にもうおかしくなってしまった。しかし精神的に守られてきた人たちもいたんです。で、精神的に、おかしくなった人と守られた人たちがどこが違ったかということについて話をしていたんです。精神的に守られた人たちというのは、拉致されてそこから逃れることができない、そういう現実にいるということをちゃんと受け止めたって言うんです。そしてその状況に何とか順応しようとした人たち、そういう人たちは精神的に守られたそうです。そういう人たちは朝鮮語、ここで生きるためには朝鮮語を学ばないと何を言ってるかがわからない、自分の意思も通じないということで一生懸命、その言語を学ぶようになったということ、そして何とかその状況、環境の中で生活できるように順応しようと努力した人たちであったそうです。しかし自分が拉致されているという現実をなかなか受け止めることができなくて、嫌だ、自分は日本に帰りたい、返してくれってずっと言い続けていて、朝鮮語そんな言葉なんか学びたくないって、自分は日本に帰るんだって、そうやって一生懸命反発して逃げ出すことばかり考えて現実逃避ばかりをしていた、そういう人たちは順応することもできずに精神的にやられてしまったんですよ。それ実際に拉致されて解放された人がそういう話をしていたんです。私はそれを聞いてもう衝撃的なですね、そういう内容であるなというふうに思ったと同時に、学ぶべき内容でもあるなと思いました。実はパウロもこの対処法を用いていた。それがキリストイエスによって自分は捉えられているんだということを認めて受け止めて、それに対して自分の今すべきことを考えたというんです。自分はもうイエス・キリストによって捉えられているんだって。私たちはどうあがいても日本人は日本人ですよ。いや、私は日本人じゃない、アメリカ人だっていくら言ってもですね、日本人として生まれた人はもう日本人なんです。
韓国人として生まれた人は韓国人なんですよ。ある意味において日本という国の中で縛られなければ我々は生きていくことができないんですよ。いや、自分は日本人じゃないからこの日本の法律には従いたくない、この国には住みたくないと言っても住まなきゃいけないわけでしょう。それを受け止めなきゃいけないわけでしょう。もう少し小さいグループにするならですね、それぞれ皆さん、家というものがあるでしょう。例えば私にしたら尾崎家に生まれてきた尾崎家なんです。たとえ、そんなことないですよ、これは令和でお話してるんですが、たとえ私が尾崎家が嫌な家であったとしても変えることはできないんです。自分の両親は嫌だ、自分は尾崎家に生まれたのは嫌だって一生懸命ですね反発しても尾崎家であるということを変えることはできないんです。もっと小さく縮みますとですね、男性は男性であって女性は女性であるわけで、それを運命的と言いますか、神のご摂理の中でそういう性として生まれている、存在しているということを私たちは受け止めなければいけない。反発しようとすればするほど、なぜという質問の中で精神的にやられてしまうわけです。そしてさまざまなストレスの原因になってきてしまう、世の中では性を変えてしまうみたいな、そういう人たちもいるわけでありますが、そういう問題というものが起こってくるわけです。パウロはそこに目をつけたんです。すなわちどうあがいても自分はキリストイエスによって捉えられている身なのだから、その中で生きようというふうに決心したんです。彼はキリストに反発していた存在です。しかしある時に光が差して、そしてイエス・キリストによって自分は捉えられているということから、そのことに気づいた時から彼の人生を変えたんです。それは私はキリストに捉えられたもの、キリストに従うものになろうというふうに決心したんです。それから彼の人生は大きく変わりました。もし私たちが神を信ずるものであるならば、キリストに属しているクリスチアンっていうのは、クライスト IAN、クライストイアン、すなわちイエス・キリストに属しているものという意味でありますが、キリスト家に属しているものであります。そういうものとしてそれにふさわしく生きる、そこが輝くことができる秘訣なんであります。神様のことが分からなくても、もうすでにあなたのためにイエス・キリストは十字架にかかって死んでくださった。もうすでに、信じていようと信じていないものであったとしても、もうキリストの手の中にある、キリストに、捉えられているものであるということを私たちは知るべきであるでしょう。先日通読している詩式の3章を読んだ時ですね、発見したことがある。それはこう書いてありました。すべてカナンの諸々の戦争を知らないイスラエルの人々を試みるために主が残して置かれた国民は次の通りである。これはただイスラエルの夜の子孫、特にまだ戦争を知らない者にそれを教え知らせるためであるって書いてありますが、これちょっと分かりやすく説明しますと、イスラエルの人々を試みるために神がわざわざイスラエルを悩ませる敵を置かれていたっていうんです。そして戦争を知らないイスラエルの子孫の人たちも、その敵を置かれることを通して刺激を与える、そして神が生きて働いておられるということを、その敵を通して知ることができるように主が残しておかれた敵というものがいるんだって。主が問題を残しておられたっていうんです。それと似たような箇所をですね、聖書でいくつか見ることができます。出エジプト記はイスラエルの人々がエジプトの厳しい奴隷生活から約束の地に神がモーセを通して導き出されるということが記されています。しかしそこに書かれている内容に疑問を持ってしまうんですよ。よーく聖書を調べると、神がモーセを通してエジプトから出なさいって言われたわけですよ。神がそう言われたんです。しかし読み進めていくとですね、イスラエルがそのエジプトの国を出ようとするとこう書いてある。主がエジプトの王であるパロの心をかたくなにされてイスラエルの行く手を、妨げられたんです。おかしなこと書いてありますよね。出て行きなさい。
エジプトの奴隷生活から出てきなさい、私が約束の地を与えているからそこに示す地に行きなさいって主が言われたと書いてあるのに、そうか、じゃあ出て行こうって出て行こうとしたらですね、主がそのエジプト王のパロの心をかたくなにされて行く手を阻んだって、おかしなことを書いてますよね。ところがその阻まれた時にどういうふうに書いてあるか、その後に主があなた方のために戦われるからあなた方は黙していなさいって言ってるんですよ。なんだかわけがわからないでしょ。神が出て行きなさいと言いながらも、神が敵を置いて神がその敵と戦われるっていうんですよ。なんか自作自演みたいですよね。ヨブ記にも同じようなことが書かれています。神がサタンにヨブを撃つことを許されたって。サタンさえも神の許可なくしてヨブを撃つことはできなかったっていうんです。神がヨブを撃つことをサタンに許可された。そしてヨブは財産も失い、家族も失い、健康も失い、最悪の状況になったっていうんですよ。しかし最後の章にこう書いてあります。主はヨブの繁栄を元に返し、そして主はヨブの全ての財産を2倍に増やされた。これもなんか意味のわからないことだと思いますよ。まるで神の自作自演の世の中としか考えられないような、そういうことが聖書の至るところに書かれているわけであります。結局神様は私たちにとって素晴らしい結末を私たちの人生を通して、人類の歴史を通して備えてくださっているわけでありますが、あえて試みられる、テストされる理由っていうのは、私たちが神様に従うということを学ばせるためなんです。私たちの人生っていうのは80年、100年ぐらいあるかもしれませんが、その人生の中で神に従うっていうことを学ばせておられるっていうことが言えるんです。従うっていうことは、従えないような状況も起こらなければ従うっていうことはありえないでしょ。従うというのはそういうことなんです。従いたくないって思えるようなことが起こって初めて従うっていうことが起こり得るわけです。簡単に説明しますと、例えば私たちが誰かに従うという時に、自分のしたいことが別にあって自分は嫌だと思うことを指示されたとしても、自分の考えとは全くそのことは違うんですけども、自分が属しているその権威に自分を従わせる、ここに従うという行為が起こるわけです。教会の中でももちろん皆さんが理想とするような、自分が考えているような教会の在り方というのが今ないかもしれません。それはどこの教会行っても完璧なものはないでしょう。しかし今そこに属しているところに、その方針に従うっていうことが初めてそこに従うっていうことに、関係づいてくるわけですね。自分はこうした方がいい、ああいうふうな理想がいいというふうに理想の世界、夢の世界は思い描くんです。現実は違うんですけども、あえてそうであるならば私はそれに従いますっていう、それが従うっていうことです。何でもかでも自分の理想が現実化するのはそれは従うっていうことじゃないです。エデンの園に善悪を知る木があって、それを食べてはいけませんよという、そういう権威があったからこそ、たとえそれが目に美しく食べるに美味しそうに見えても、自分の思いではなくて神の言葉に従うということをそこで学ぶことができたわけです。パウロはこの神の自作自演のような世の中においてこのことを悟ったということは確かなことです。私たちがどうもがいても神の手の中で踊らされているんだ。それなら神様がなさることに反発しないで、神が設理的になされた事柄に対しては、それがどのようなことであっても受け止めて、神が与えられている法則に従っていく方が得策だというふうにパウロは考えたわけです。なんだか表現は悪いかもしれませんが、パウロがフィリピの3章12節で言っていることはそういうことなんだよ。私がすでにそれを得たとか、すでに完全なものになっているとかいうのではなく、ただ捉えようとして追い求めているのである。そうするのはキリストイエスによって捉えられているからであるって。
何事も諦めが肝心なんて言葉がありますが、ある意味それは聖書的でもあるのかなというふうに思います。ロサンゼルス郊外にありますガラスの教会を建てたロバート・シューラー先生も、私たちは諦めることを通して神に近づくことができますと、その著書の中で書いておられるのを読んだことがあります。私は諦めることを通して神に近づくことができる。マザー・テレサは神の手の中にいるということを自覚し、その中で生きようとした人物の一人だと思います。彼女はこのように言っています。誰もが天国に住みたいと思っています。しかし今すぐにでも自分の心の中に天国を作り出すことができるのです。ただ神様と共に人生を歩むということは、神様が憎らしい人も愛するように愛し、神様が救いのない人を救うように救い、神様が困っている人を助けるように助け、神様が死にそうな人を救うように救うことなのです。そしてそれが私の生き方なのですって。神に従うということは神と共に歩むって。そして神がなさったことを同じようにして生きるということが神に従うことなんだ。これが捉えられたものの人生なんだって。自分に与えられた今の現実を認めたくない人はいつまでたってももがき苦しむんであります。自分は嫌だ嫌だ嫌だ。本当は神様を必要としているのに、助けを必要としているのに、自分には神など必要ないし、助けも必要としていない。自分は自分でやっていけると考えている人も余計なストレスで苦しむだけなんであります。もし私たちは神の手の中にあって、良いことも苦しいことも辛いことも全て神が許しておられることだと考えるならば、逆にその方が安心した人生を送ることができるんです。私の人生はコントロールされているということですよ。もしコントロールされていない人生ならば、本当の意味で不安ですよ、私たち。良いことも悪いことも全部神のコントロールの中に、元に置かれているということが分かるから安心なんですよ、悪いことが起こっても。皆さん、原発で建物が爆発して不安に思ったでしょ。それはなぜかというと、制御が不可能だから。あれを制御することができない、コントロールすることができないということに不安を持つわけですよ。これからどういうふうになっていくのかわからない。でも問題が制御できる問題であれば、もちろん爆発したり、この放射能が飛び散るということは非常にですね、嫌なことではありますけども、制御できる、飛び散ったものを全部それを収めることができるっていうふうなコントロールのもとにあるということが分かっていたら平安になります。でも制御できないからこそ我々不安なんですよね。それが飛んでいって、静岡あたりまで、この放射能が飛んできているっていうね、そういう現実で何を食べていいのかわからない、制御不可能というところに私は本当の不安があるわけです。糸のついたタコっていうのはどんな風で流されても人の手の中にあるから、ある意味平安なんです。しかし糸の切れたタコっていうのは、その風のままどこに飛んでいくかわからないから不安が出てくる。糸であっても人間のコントロール、手の中にあるならば、どんな風が吹いてきたとしても安心でいることができる。それは私と人生同じであります。神様があなたのそばに嫌な人物を備え、ある時にはサタンさえも送られて、神様があなたの周りに問題を置いて、神様があなたに病を来たらせることを許しておられるということを知るならば、本当の意味では平安なんですよ。もちろんそれは嫌ですよ。そういうことは嫌ですけども、神のコントロールの中にいるっていうことを知るならば、本当の平安というのはその最中の中にあってもあるわけです。神に捉えられているということを知らない人の人生ほど不安なものはありません。私たちは天と地を作られた全知全能なる神様の手の中に生き動き存在しているんだよ。ハッピーエンドのシナリオはもう出来上がっているんですけども、私たちがこの地上の舞台でどのようにその舞台を演じるかということは神様に任されられているわけであります。そして従うということがテストされるわけであります。
願うは神様の手の中にあるということを認識して、最高の人生の舞台で神様に従っていくことができるようにと願うものであります。カナダとアメリカの国境にある世界で最も美しいナイアガラの滝というものがありますけれども、以前にドイツの、綱渡り師がカナダとアメリカ側に鋼鉄を張ってそこを渡ってみせるという曲芸をしたそうであります。タラント賞ではありませんけども、クリスマスにやったわけではないんでしょうけれども、カナダ側からアメリカにその鋼鉄を歩いてですね渡ったんです。そして、渡り終えた時にですね、もう拍手喝采でありました。すごい、あなたはすごい。綱渡り師は言いました。皆さんは私が誰か人間を背負ってもここを渡ることができると思いますか。彼は何か大きなリュックみたいなものを背負ってですね、そこを渡ったわけでありますが、今度は人を背負っても渡ることができると思いますかと言いますと、調子のいいアメリカ人はですね、もちろんあなたが渡りますよ、あなたは大丈夫大丈夫。そうすると綱渡り師は言いました。そうですか、それではあなたを背負ってここを渡りたいと思いますと言いますと、いえいえ私は遠慮しますと。威勢の良かった人はですね、弱々しく、遠慮したということ。そのようなやり取りがありまして、誰か私が背負って、ここを歩きたいんですが、希望者いますか、背負われたい人いますか。誰も前に出てくる人はいませんでした。そうしますと、しばらくしますと、小さな小学生の男の子が出てきたそうであります。僕を背負って渡ってください。竜斗君ぐらいだったら優子君ぐらいだったら背負うこともできると思いますけども、綱渡り師はですね、その男の子を背負って渡り始めたんです。しかしその男の子はニッコニコしながら手を振ったり、その岸の方にいる人たちにピースピースとやってですね、見ている人の方がハラハラドキドキしておりました。そしてついにその鋼鉄を渡り終えることができたんです。人々はこの少年の勇気ある申し出をたたえながらこう言いました。君はすごいね、よくやったね、怖くなかったのって。少年はニッコニコしながらしていましたけれども、やがてこう言ったそうです。実はね、綱渡り師のおじさんは僕のお父さんなんです。この少年はお父さんに全幅の信頼を持っていたんです。お父さんが失敗することはないだろう、ないと信じていた。失敗するかもしれないというそういう疑いを持っていたんではなくて、このお父さんは必ず向こう岸へ自分を連れて行ってくれる、僕を連れて行ってくれると信じきっていた。だからどんな危険な中でも輝いていくことができたんです。皆さんのお子さんも、今ちょうどその頃からもしれませんが、どっかちょっと高いところに、子供が立っている時にですね、お父さんやお母さんに向かって、受け取ってねって上から飛び込んでくることがありますでしょ。うわーっと思うんですけども、子供はですね、何の恐れもなくお父さんお母さんの上に飛び込んでくるわけです。それなぜかって言ったら、信頼しているからです。お父さんはお母さんは僕のことをキャッチしてくれるっていう安心感、信頼を持っているからこそ飛び込むことができるわけです。それと同じであります。私が 100% 神様に全幅の信頼を持っているならば、どんな状況、危険な状況の中でも私たちは輝いていくことができる。なぜならそれを受け止めてくださるお方がいるというそこに委ねる安心感からである。一人一人の人生も神様の手の中にあります。安心してこのお方にお委ねすることができる人生でありますように。私もそれを体験してきました。そしてこれからも体験するでありましょう。ぜひ皆さんも神様の胸の中にですね、飛び込んでいただければと思います。お祈りしたいと思います。愛する天のお父様、感謝いたします。今日は神様に委ねるその信仰についてお話をしました。神様が私に与えておられるシナリオにかける、それは全幅の信頼がなければできることではありません。
神様、どうぞ信頼する、信ずる力をどうぞ与えてくださいますようにお願いいたします。どうぞここにおられるお一人一人のその歩みが、お仕事が、経済が、子育てが祝福されますように、健康が祝福されますように、どうぞ導いてください。風の多い時期でありますけれども、どうぞ子どもたちも病気や風邪からお守りくださいますようにお願いいたします。今から祈ります祈りにあなたが答えを与えてください。イエス様の名前によってお祈りします。アーメン。それでは